も祝言これより伊豆屋台練り出し式の方を行います。はじめに運行の無事を祈願しまして、神事の方を執り行いたいと思います。玉串奉納の際にはそれぞれの団体に合わせまして、皆さん2礼2拍手1礼をお願いいたします。それでは神主様お願いいたします。皆さんご丁寧お願いします。かけまくも賢きイザナギの狼、つくしの日向の立花のおどの萩原に、急ぎ払え玉石時になりませる原江戸の狼たち、もろもろのまがごと罪けがれあらむおば、原へ玉い清め玉へと申すことを聞こしめせと、かしこみも申す。お直りください。祈りと掃除の間もご提供お願いします。かけまくも賢きおぶすなの狼の大前に、八つかさあじらまさきかしこみも猛作。人とせにひとたびの常の試しの秋の大見祭りに、かむににぎわいの技使えまつらくと、いかしくうるわしきいつの屋台の見前に、総取締役乗鞍哲也医をはじめ、かかずらえる諸人ら、毎うごない矢城の御手蔵ささげ祭りて、おろがみ祭る様を、平らけく安らけく聞こしめし、うずないたまいて、狼の御祭りのかむにぎわいに、この屋台を持ちて参り加わるに、まがつかみのまがごとなく、乗り子乗鞍健太医、赤木海斗医、藤井総太医、津田厚生医、長打ち鳴らす大鼓の音も調子よく、林の音は勇ましく、屋台を担ぎ寝る若中らに、手の曲がい足の曲がい荒らしめつ、諸人の心たらいに、使え祭らしめたまえと、かしこみも祈り願い祭らくと申す。お直りください。ご会計に合わせてください。
ございます。このようなちょっと雨模様の天気なんですけども、おそらくもう間もなく屋台の準備ができる頃にはもうちゃんと雨の方も上がってるだろうと思います。また皆さん方の気力で天気の方も良くしてください。良くなると思います。それとただ一つ、こういう雨模様で足元がやはりぬるんでるところがあると思いますので、怪我だけは十分気をつけて担いでくださるようよろしくお願いいたします。それと、また明日はおそらくまたいい天気になると思いますので、怪我のないだけに皆さんよろしくお願いいたします。どうもありがとうございます。ありがとうございました。続きまして伊豆屋台総取締役乗倉哲也がご挨拶いたします。改めましておはようございます。今日という日を、迎えるにあたりまして春日振興会の皆さん、それと伊豆地区の皆さん、大変ご協力いただきまして本当にありがとうございます。雨も大丈夫そうですのでみんな気合を入れていきたいと思います。それと、この伊豆の屋台がですね、平成5年に、復活してから今年で丸25年になります。でこの節目の年ですね、これが30年35年と、続いていけるようにここに おられます会員の皆様をはじめですね、みんなで頑張っていきたいと思いますので、今日は敬礼でですね、屋台を、差し上げてもらいたいと思います。簡単ですけど以上で終わります。乾杯を行いたいと思います。乾杯の発声を、老人クラブ会長井上末広様お願いいたします。はい、それでは乾杯の温暖の方させてもらいます。大きな台風もなく、田んぼの稲も順調で、今日の雨もですね、もう回復傾向ということで、今日明日しっかり担いでもらって楽しい秋祭りにしましょう。それでは乾杯したいと思います。ご唱和お願いいたします。鳴らすなよ、絶対鳴らすなよ。はい、乾杯。乾杯。まっすぐ行けよ。
最後だけど。人多いからどんな。人多いけど、まあまあまあ、思ってる。よう、よう、綺麗に上がっとった。めっちゃ綺麗に上がっとったね。ちょっと、最後、いっぱいってあるっすけど。あれ、すぐ洗うの。
最後の時間もうアルコールが出るからウキウキYes!
Thank you.
Thank you.
様、いつも安い歓迎をありがとうございます。いつも伊田産業様から元気をいただき誠にありがとうございます。僕たちも福祉にも元気を与えられるように頑張っていきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。Thank you.
Oh!
Yeah!
それ
はい、皆さんお疲れ様です、それではですね、まずご挨拶の方させていただきます。いつ地区区長様ご挨拶の方お願いいたします。あ、皆さんどうも今日は一日ご苦労さんでした。あの雨の方もそんなにもう少し早く上がってくれたらよかったなというふうに思いますけども、あの私の予定ではもう少し早く上がる予定だったんですけども、なんかこう少し遅れたみたいで本当にそういう点が残念ですけども、皆さん方本当に雨の中かけにくい屋台を上手に描いていただいて本当にありがとうございました。また明日一日ありますので、今日一あと、ゆっくりしていただいて、また明日のために頑張っていただきたいと思います。今まで準備していただいたその日頃の成果を明日は存分に出していただきたいなというふうに思います。それと今日本日辰野市長栗原さんが応援に来ていただいておりますので、一言ご挨拶いただきたいなというふうに思います。よろしくお願いします。お疲れのところ申し訳ございません。今日非常に感動しました。皆様方の心を一つにした見事な調査、感動しました。明日もこれが続くわけでありますけれども、ふるさとの原点は私は祭りにあると思います。心をやっぱりつなぐ、そして次の世代へしっかりとこの歴史と文化を伝えていく、こういうのが祭りの原点ではないかなと思っています。それをここのいつのお祭りに見ました。これからもぜひ素晴らしいお祭りを守っていただきたいと思います。今日は本当にご苦労様でした。地区区長様、辰野市長様ありがとうございました。それでは総取締役挨拶します。皆さんお疲れ様でした。無事に、屋台ぐらいにですね、いつ地区の屋台をしまうことができました。本当に会うことありがとうございました。ちょっと緊張しましたね。明日は僕ももう少しリラックスしていきたいと思いますので、皆さんこの調子で明日も頑張っていきましょう。はい、はい、ありがとうございました。それでは続きまして春日振興会会長挨拶。今日はお集まりいただきまして、あと祭りの方を盛り上げてくださいまして、どうもありがとうございます。雨降ったのかわからんぐらい楽しい祭りでした。最後の挨拶。明日もよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。それでは続きまして子ども会会長挨拶。今日は何もしない。はい、じゃあまた明日に取ってきて、ああ連絡です。すいません、子ども会から連絡します。18時45分におたび、予定通り、しますので、屋台蔵前に集合してください。よろしくお願いします。はい、おたび長高くお願いします。マイクいるんかいや。マイクかっこいい。この後、7時10分、屋台蔵集合しまして、おたびの方行きたいと思いますので、春日振興会員および応援の方々ぜひとも協力よろしくお願いします。以上です。はい、ありがとうございました。よろしくお願いします。それではですね、子どもたちちょっと一言簡単に挨拶の方お願いします。順番に肩組むのやばいぞ。肩に行こう。今日は一日疲れましたけど頑張ったのでよかったと思います。はい、ありがとうございます。頑張るよ。明日も気合を入れて頑張ります。はい、お願いします。明日も頑張るのでよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。明日ももっと声出すのでよろしくお願いします。
はい、ありがとうございました、それではですね、乗り手の方が帰宅いたします。盛大な拍手でお見送りの方お願いいたします。桜花を咲くで。
まごじゃあ笑うか空やどこせ、
ます。嫁に怒られて岩見港の皆様、本日は楽しいお旅をありがとうございました。明日もまた祭りが続きますけども、お互い力を合わせて楽しい祭りにいたしましょう。今日はありがとうございました。ありがとうございました。ごっつしたよ。青く頭の中で昨日のこと考えないけど、いいって言ったっけって。あ、あった。じゃあ、